さてこれはね、アメリカンブルー。ここはちょっと低くて、こっちがもさっとしちゃってるんだけど、だいぶ充実してきました。そしてお花も咲いてきました。あと一歩ですよね。これね、もう一回切ります。葉っぱの根元にね、枝分かれするこういう新芽があるんです。こういうところね。でもちろんね、このカットしたやつを刺しといても増えます。ほんとね、やりたい、自分の趣味だったらやりたいぐらい。アメリカンブルー、可愛いですよね。でもそんなことやってるとね、置く場所もなくなっちゃうし、今日は市場の日だけど行かなかった。増やすよりね、まず整理整頓。ここだけ低くてこっちが大きかったので、低い方に合わせます。もうこの次をお見せする時にはものすごくね、こんもりとわーっと花が咲いてくると思う。やっぱりね、待つのが肝心。なんだっけ、待てばカイロの日よりありっつうのかな。このアメリカンブルーはゴールが見えてきた。でこうカットしてね、こういうポットにみじんみたいなのでいいから土を入れてこう刺しとく。そうするとね、育ちます。やってみようか、1個ぐらいね。これサラサラの土、これにこのぐらい葉っぱを落として刺す。なんのね、気使ったことやってませんよ。しばらく水につけとくとかね。そんなことでね、出るわけがなかろうと。どうせ枯れちゃうよって、枯れたら枯れたらいいんです。アメリカンブルーはこう茎も割としっかりしてるし、いけそうな気がする。花はね。でこれ例えばね、これね20本刺したとして10本枯れても10本残るじゃない。お家でガーデニングをしていると気まぐれにこういうことをやってもね、別に悪いわけじゃない。これ増殖禁止の高いラベルがついてるやつはやってもいいけど人にあげないね。それだけちょっと気をつけますけど、アメリカンブルーラベルもないし大丈夫でしょうね。これをこのぐらいの水たまりにね入れとく。それで常時水が上がってる感じにしとく。切り花を花瓶に挿してる感じです。それで残る子は発根するし、弱い子は枯れちゃうけど、ちょっと様子見てみましょう。あとやろうと思ってたのはこの磯玉。これね、いい磯玉なんですよ。夢か万か万かかな、桃か優かで、それでこの子をこのままにしとくと悪くなっちゃうので、ちょっと分けてみましょうね。聖火、これ一番濃いやつで、これが万か、これが桃か、これ夢か。この万かっていうのはこんだけある。1234567891011121314個も余ってる。さてこれをどうしましょうかね。同じ色の方がいいかな。これ3つ、これ3つ、これ3つ、これ5個。これで植えてみようかな。なんかね、昨日夜中に相当降ったみたい。結構びちゃびちゃです。こういうのがもうこの時期のね特徴ですよね。気温も上がれば湿気もあるっていうね。でこういう時にもさもさとね伸びてるとカビが生えやすい。
でとろけてきちゃったりするので、ペチュニアとかね、弱いのはそこで枯れちゃいます。あとはラベンダーとか、だから趣味の園芸とか見ててもね、切り戻し切り戻し切り戻しって言ってますけど、この時期はね切るのが大事で、3分の2ぐらいから半分ぐらいまでね。でこういうところに新芽があるから、新芽の上、あとは真ん中の方は切っちゃう。真ん中の方を切ると風通しが良くなるからね。こんないい土に植わってますね。こういうちょっとね枯れっぽいのは切っちゃって、根元の方がいまいちだなって思ったら、もう本当に深く切っちゃう方がその後育ちますからね。本当ね、地際で切っちゃう人もいるぐらい。上ないじゃんって、根っこだけですかっていうぐらい切っちゃう人もいるけど、まあね、そこまで切らずに、こういうこの中心を残して、こういうはみ出してるところは切っちゃう。これでちょっとね、ここからはみ出す部分を切っちゃって、その後長めのところを切る。まあ花芽、つぼみが上がってるところ全部切っちゃってもいいかもしれないね。こういう花のところ、つぼみが上がってるところは切っちゃった方が花が咲かずに株が育ちます。昨日ね、雨が降ったから水はたっぷり吸ってるんだけども、このイソトマっていうのはどうなんだろうな。このイソトマ、開花期春から晩秋、草姿にまとまりがよく、耐寒性耐暑性がともに強く、晩秋まで長い期間たくさんの花を咲かせます。水はけの良いものを選んでください。1株あたり固形肥料 2,3 粒与えてください。水やりは土の表面が乾いたらたっぷり。まあ普通ですね。乾いたらたっぷりっていうのは普通です。切り戻したので咲いてくるのを待ちましょう。でね、このイソトマというのは毒草ですから、これをいじった後はこうね、手袋してやるか、よく手を洗う。もうすごいね、劇的な毒草ではないですけど、例えば傷口についたりとか、皮膚が弱い人、湿疹になりやすい人なんかは気をつけた方がいいと。私なんかは正直言って手この後ね洗わなくても、まあ夜風呂に入りゃ大丈夫っていうね。でもそんな人ばっかりじゃないですからね、本当にね。私だってもう年とともにね、いろんなところガタが来てるから過信しちゃいけない。ちょっと肥料を持ってきます。コルトランと肥料。マガンプとか欲しいなと思ったけどね、ちょっとお高いのでね、貧乏花屋なのでお金がないとうまくいかないよっていう、なんかすごいいい肥料を使ってやらなくても大丈夫的な、大丈夫だと思う。すぐ枯れたとか言われたことない。オルトランもねすごいです。絶対こぼれる。オルトランってね農薬臭がしますからね、臭いの。まあどんなことしたって少しはこぼれる。うわ、臭い。体に悪そうな匂いがする。案外好きなんだけど。
臭いんだけど好きな匂いってありませんか？私ね、石油ストーブの不完全燃焼の匂いが好きなの。これ2個でこれが3つ揃ってるね。不完全燃焼の匂いが好きとか言うとね、って言われるけど、昔から好き。石油ストーブね、うちで炊くときにいい匂いと思ってた。あんまりね、賛同を得たことないですね。好きな匂い、石油ストーブの例えば消した直後の匂いとかね、そんな感じ。どうでもいい話ですよね。昨日の夜大変なことがあったんです。夜ね、ネットオークションの結果を見たりとか、いろいろ、パソコンを見るんだので、うちパソコンがないと仕事にならないんですね。それで普通にパソコン見てて、たまにネットニュースとか記事に飛ぶことあるじゃないですか。それでね、何の気なしになんか見たの。そしたら突然ドラマに出てくるみたいにね、パタンとシャットダウンみたいな感じになって、それで警戒音みたいなのが鳴ってね、すごい大きな音で、それでマイクロソフトの予期せぬエラーが起こりました。この画面は閉じないでください。それでパスワードとマイクロソフトの ID を入力してください。マイクロソフトの ID なんてさ、記憶してます？そんなの覚えちゃいねえよと思ってね。あれ、それで電話番号が書いてあって、そこに電話しろっていかにも怪しいじゃないですか。でネットで調べようにもパソコンがシャットダウンしちゃって動かないから、マウスが効かないんですよ。キーボードも打てないし、ID とパスワードを入れてくださいっていうところに入れようと思っても文字が打てない。これでここに電話するしかないよなっていう感じになったんだけど、いいや待てよと思ってね、この画面を閉じないでくださいって書いてあったんだけど、いやお前詐欺だろうと思って強制的にその電源ボタンで終了しちゃったの。そして再起動になったんだけども、再起動はされたのね。でほら大丈夫じゃないと思って Google Chrome とかね、そういうネットにつないだら、また同じビービービーって音が出て、それでマイクロソフトのアカウントが予期せぬエラーでどうのこうのって出るんですよね。それでこれは困ったなと思って、ネットにつながらないものは正常なんですよ。だからパソコンの中のシステムとかは見れる。それでね、私は考えましたよ。これはどうしたらいいんだと。それで設定に入ってセキュリティとか見たんだけども、いやそうじゃない。これはどうすれば変なとこポチッとした以前に戻ればいいんだなっていうことなので、システムの復元っていうのをやってみた。システムの復元ってね、データが消えることありますよとか出てくるんだけど、うち大したデータないからね、写真が消えちゃうぐらい。SD カードで、写真って SD カードに残ってるんだけども、私パソコンに落とした瞬間に SD カードも消しちゃうので、それがシステムの復元して、画像が消えてしまったらしょうがないけど、その画像もさらばですよね。しょうがない。もう一回写真撮ればいいだけの話なので、システムの復元見たらね、復元ポイントっていうのが2時間ぐらい前なので大丈夫だろうと思ってシステムの復元をポチッとしました。あれね、20分ぐらいかかるんですよ。でその間のそわそわ感、だってこの間ね12万も出してね買ったばっかりなんですよ。すごい
いろいろ検討してね、その前買ったやつは7万ぐらいだったんだけど、12万のパソコン買ったんですよ。私にとってはね大変なことですよ。12万だからね、1年使ったら1月1万、2年使ったら1月5000円、せめて2年ぐらいは持ってほしいじゃないですか。なのでここで壊してなるものかっていうかね、お前壊れてもらっちゃ困るというね、もう LINE でね、兄弟 LINE でね、パソコンが大変なことになってるとか言ったってしょうがないんだけどね。そしたらね、そのシステムの復元したら治りました。その変なところに閲覧しちゃった1時間前ぐらいに戻ったんでしょうね。もうね、ネットサーフィンなんてしちゃいかんのだなと、ついついね、つまんない大谷翔平がどうのこうのとかさ、誰それが死んだとかさ、ちょっとと思って見たりすることあるじゃないですか。でも仕事に使ってるものをね、そういうリスクを冒して壊してはいけない。いやー、どうしよう、これ違った。夢かバンか。まあ同じ紫系だからいいか。だってね、どれが夢かだかもう分かんないもんね。で、あとはどうしようかな。これ3色上しようか。紫、ピンク、白。これ8寸です。8寸じゃでかいかな。7寸がいいんだけど。それでね、もう全部終わってから、ネットにつなぐのも余計なものをつながないと思いながら、ね、正規ルートみたいなとこだけ見て、それでね、これ絶対おかしいだろうと思って、マイクロソフト電話番号詐欺とか言って検索してね、そしたらね、まさしくそのうちに起こった大音量が鳴ってね、電話に誘導するという詐欺がありますっていうページにたどり着きました。でね、うちのパソコンに起こったのと全く同じ画面が、読んでみたら、それから本当にフィッシング詐欺とかウイルスに紐付けられてるわけじゃなくて、そこから電話番号でね、電話かけてもらっていろいろ詐欺を働くっていう、そういうサイトなので、ウイルスに感染したわけではないらしいと、ほぼほぼ大丈夫でしょって書いてありました。でもね、その新しいパソコンを買った時に、今のね Windows 11っていうの、それにはパソコン自体にセキュリティが入ってるので、うちマカフィーを入れてたんだけど、マカフィーをね移せなかった。でマカフィーが移んないからどうしよう、また買えばいいのとかいう話をしてたら、姉がね、今のパソコン入ってるから、その姉の旦那さんとかもね、全然そのセキュリティソフトなんか使ってないでバンバン仕事で使ってるよっていうのでね、ウイルスソフトみたいの入れて、ね、マカフィーを入れてないんですよ、今のパソコンで。確かにね、パソコン買った時もそんなこと書いてあったよ。それでね、でも結局その変な大音量のページに行っちゃったっていうことは、セキュリティソフトが弱いってことじゃないですか。それでどういうことだと思ってシステムの方を見てみたら、なんかね、ネット上のなんとかの脆弱性とかっていうのがなんかねオフになってた。それをオンにしてちゃんとウイルススキャンしてくださいねっていう状態に持っていきました。オフじゃね、それでなんとかなるでしょ。まだ買って数ヶ月しか経ってないから全然ペイしてないパソコンなんで、頑張ってウイルスとかにね侵されないように頑張ってください。パソコンにお願いしました。ほんでね、末っ子が帰ってきたのでね、その話をねしたんですよ。それでマイクロソフトの予期せぬエラーとかなんとか変なね画面が出てきてね、ジャージャーすごい音が鳴ってね、そ
それで電話番号が書いてあってね、思わず電話しようと思ったんだけどとか言ったらね、これも2色違う。そしたらね、その末っ子がね、ダメそんなの電話したらダメだよ、電話しちゃいけないことぐらいは私も分かった。すごい大きな音で不安を煽るらしいんですよね。そしてパソコンがうんともすんとも動かないので、これは電話して聞くしかない。マイクロソフトサポートセンターとかね、怪しくなさそうな名前がついてるな、それが怪しいって感じだよね。ヤフーだろうとマイクロソフトだろうとね、電話で相談に乗ってくれる窓口なんてね、ありゃしないですから。ヤフオクなんかのね、相談窓口電話にしたらね、もうありとあらゆる相談が電話かかってきちゃって仕事にならないでしょうからね。もう地道にメールでね相談するしかないんですね。ああいうのはストアをやってると電話窓口っていうのがあります。で、私電話番号控えてあるから知ってるけど、よっぽどのことがない限り電話してもどうにもなんないと思います。ヤフーはね、ヤフオクに関してでね、つながったのは、システムエラーみたいになった時に電話で対応してくれました。以前ストアやってたんだけどって言って、その電話番号とか ID とか残ってたので対応してくれたけど、それはねすごい時間がかかった。稼ぎ時の何月だろうな、稼ぎ時の月にね1ヶ月以上ヤフオク使えなかった。それで最後の方はね、末っ子の ID でうちの商品出してました。あれも大変だった。さて、磯苫おしまい。あとね、これやろうと思ったんだけど、これね、サフィニア、ちょっと虫食いあるけどいい塩梅にここら辺のスカスカ感がなくなってきたんですね。このサイズ、これを大きい鉢に植えます。このぐらいに植えようかな。いい考えだと思いませんか？鉢が結構ねいい感じにしょぼくなってきてるんで、これに植えます。で、これがこんもりしてきたらもう売れると思う。こんな育ってる。ちょっと中の方は多少みすぼらしいけどいい感じ。これね、この鉢の上がこのラインになるように植えて、少しデベソ植えしました。こういう感じ。1センチぐらい上げてる。これで風通しがぐんと良くなる。風に煽られちゃってグラグラするようなのは下っ端を取って深植えするっていうやり方もあるけど、風通しが好きなのはちょっとね浅植えする、デベソ植えって言ってますけど、これで花が上がってきたら売ります。この最後の残ってるつぼみは切っちゃう。で、このぐらいにしといて、ボリュームが同じ感じで伸びてくれるのを待ちます。何回切ったかな、これ2、3回切ってますね。でもこれはもう完成形。これが伸びてきて、こういうところも咲いて、こういうところも咲いて、こういうところも咲いてってなってきたら最高ですね。ちょっと休憩というか、次何やるか考える。このパニエがいい感じに茂ってきたので、もうこれからもう完成形を目指します。折れちゃってる。で、7寸の植木鉢に植えていこうと思います。今日はね月曜日なんだけれども、市場には行かなくて、お薬をもらいにね病院に行ってきました。で、私もね血圧が高くなっちゃって、今まで120の80とかいうね、なんか申し分のない血圧でず
と来たのにちょっと寒い時期に測ったらね、上が170とかあったで驚いちゃって、で病院行って薬もらうようになったんですけれども、あったかくなったらね、これがまた血圧が下がった。熱測っても120ぐらいなんですよね、上が。で下が60とか70とか80とか。それで病院に行く時には母の薬をもらうのといっぺんに行きたいんですよね、どうせ行くんで。それなので母の薬が少なくなってきたので薬もらってきました。私も診察してもらいました。でね、夏の間は血圧の薬やめる人もいるのよ。でね、血圧測ってみてね、高くないので一時やめましょうということになりました。それでね、またちょっと定期的に朝晩測ってみてくださいと言われてね、1ヶ月ぐらい測ってみようと思います。で、特定健診をね、ついでに予約してこようと思って忘れちゃった。ここ出てるよね。ここだけ切ります。電話して特定健診の予約をしないといけないですね。このパニエかわいいつぼみがいっぱい上がってきました。これで問題なければもうちょっと咲いてきたら売ります。暑くなってきたのでね、オルトラン大サービス。ペチュニアはアブラムシかな。根っこは崩してないんだけども植え替えたので肥料も入れます。これもね、4月から11月まで咲くね、鉢ハンギングプランター花壇、18から21センチの鉢に1株、花壇だったら30センチ間隔なので、これが21センチだからちょうどですね、いい感じに育ってきた。もう1個あります。まだまだあるんだけど、こういう感じになってるのは2株ね、とりあえず植えます。順番に植えていこうと思います。よく咲いたやつをね、順番に。でね、母の認知症のことなんかはもう今更言ってもしょうがないんだけど、この頃ね、図書館に行く意欲もなくなったし、本はもういいのって言ったら、目があんまりよく見えないから大活字本ならいいんだけどとか言って、じゃあ行くって言ったら、くたびれちゃったから今日はいいやなんつってね、断られちゃう。なのでね、母が行かないんで私も行かないです。行けばなんか借りてくるんだけど、下の方のちょっと悪くなった葉っぱは取ります。多少こういうのはね絶対出てくるんだけど、割といい育ち方してる感じ。ね、いいよね。こっちよりもつぼみが多い。でね、母がね、甘いものとか好きなんですよね、菓子パンとかで。ご飯とかより、麺類とかよりもパンとかケーキとかが好き。でもね、コージーコーナーだとかね、なんだっけ、安いやつ、シャトレーゼとかね、そういうところで買ったとしても、そんな毎日ケーキ買うわけにもいかないので、作れないもんかと思ってね、しばらく眺めてたんですよ、 YouTube で。スポンジケーキの作り方って。でそれをね、何回も見てたんだけど、なんかふとね、できそうと思ってその通りに作ってみた。そしたらね、上手に焼けたんですよ、スポンジケーキが。でスポンジケーキ、デコレーションしてね、なんかいちごとか全然売ってないから、桃の缶詰でフルーツ乗っけて、缶詰ですよ。それで作って出したらね、21センチぐらいのケーキ、18センチかな、私が作ったとか言ってね、大騒ぎしたんですね、母と一緒に。もう58年生きてて母にケーキを焼くなんて初めてだから。で大騒ぎして食べて、いろいろね、作ったとかね、どうやって作っただとかいろいろ大騒ぎしたんですよ。でその翌日持ってったら、どうしたの、これ作ったのってまた一から始まった。昨日あんなに大騒ぎしたのに
忘れちゃってるんだと思ってね、ちょっとびっくりしたんですよね。まあそれが認知症ってことでしょうね。昨日と同じ驚き方をね一からやるんですよね。毎回新鮮に喜んで驚いてくれるっていうのはいいことかもしれない。ケーキうまく焼けたのでクリームが失敗したので、今度クリームのレシピもねよく動画見て作ってみようかなと思います。チョコレートのスポンジケーキもいいよね。でチョコレートクリーム、うちの母はねとにかくチョコレート大好きだから。とね、これが赤いペチュニア一重です。で2株植えてます。ハンギングバスケットにするやつね。でね、これはご紹介と全く花ついてないところまで低く切って植えたやつです。いいよね。でこれをもうちょっとうわっと咲かせたいのでもうちょっと待ちますけども、赤のペチュニアだけなのでねつまんないので、それだったらもう豪華に咲くっていうね、それを目指します。ちょっと切り戻すかな。ペチュニアってこう油断してると背高くなっちゃうので、背を低くします。お花残したんだけど、お花の根元にここに新芽がある。ちょっとお花あんまり可愛いんで残しましたけども、まあ普段はこういうお花も切っちゃうけどね。陶器の鉢もらったので観葉寄せようかな。観葉もねこれだけだとちょっとね可愛くないから、せめてロング鉢に入れたりすれば可愛いんだけど、ちょっとね寄せ植えにしちゃいます。せっかくの観葉植物なのでね、グリーンだけじゃなく、観葉植物って葉っぱなので緑だとねつまらない。なのでこういう赤、それからこういうライムで、本当は黄色とかも入ったりすれば可愛いんだけど、家の中に置いたりするのでね、むやみと外のものと合わせることはできないです。これはシェフレラ香港カポック、非常に耐陰性に強い。地下鉄なんかにもね、地下鉄の駅の構内とかにも置いてあるような丈夫ですね。どっちが前だ。これね、私こっちから見てるんだけど、くるくる回して正面っていうのがありますから、自分が見えてる方を正面にして植えます。セロームとシェフレラだとちょっとでかすぎるかな。でかすぎますね。どっちかだね。今回はシェフレラに本心根、こんな根っこが。この観葉植物っていうのはいろんな葉っぱがあるので、葉っぱのタイプの違いを楽しむというところもあります。シェフレラは上に向かって伸びていくタイプで、この本心根は針状の葉っぱがシュッと伸びる。でこう邪魔がなければ放射状に広がる。これはシンゴニウム、さつまいもの葉っぱみたいなね、お芋の葉っぱみたいな、背の高さは低め。あと買ってあったミニ観葉がね、ひそやかに元気に育っていますので、なんか入れよう。これ入るとパッと明るくなる。黄色が入ってるからね。ゴールドっていうのかな。背の高さもいい感じ。うらかわいい。でここに、白っぽい色が入ったので、何入れても可愛い。どれにする？これがいいかな。この子の名前がいつもわかんない。携帯で葉っぱの写真を撮って、そうするとそれは何々ですって教えてくれるアプリがありますよね。月額いくらとかってね
金がかかるので私はやめましたっていうか、そういうの金かかると思うとすぐ恐れてアプリを削除してしまう。でもアプリいいですよね。植物の病気とかも教えてくれたりする。かっこいい。観葉なのでね、ちょっと鉢きれいにしないと。どうしよう、お化粧するかな。せっかくだから。ヤシの繊維、こういうのを入れとくと水かけた時にね、泥が上に跳ねたりしないし、見た目にちょっとおしゃれ。どうでしょう。ちゃんと洗わないと鉢が汚い手でやったから汚れちゃって。観葉植物の寄せ植え、メインはシェフレラ香港カポック。この子です。シェフレラ香港カポック。そしてドラセナのゴールドかな。これがコンシンネ、シンゴニュー、これ謎観葉。いつも名前の覚えらんない。これは家の中、コンシンネとかでも全部今んとこ外に置いてるから外でも大丈夫だけど、葉焼けしちゃいますね。あんまり日差しが強いと。基本は家の中、明るい窓辺ですね。暗くても大丈夫かなと思ったけど、明るい窓辺に置ければそれに越したことはない。かっこいい観葉の寄せ植え。鉢はもらい物の陶器。これはね 3.5 のローダンスリルピンクで、これはねどうせもう夏は使いません。夏は使わなくて、でこれから暑さ怪しいのでちょっとさっぱりします。さっぱりして夏暑さ対策。強剪定ね。強めに切るのをどこで切ろうかってね、今ちょっと悩んでる。これ切りすぎちゃったからこれはいらない。結局おかっぱ散髪方式でも出てくるので、あんまり悩まずに切っちゃえばいいのかな。ローダンセマムね、宿根多年草なので 3.5 のポット苗で仕入れたものですが、大きくしたい。野望は大きい。うちは農家じゃないのでね、育てるっていうことはあまりしない方がいいとは思うんだけど、それぞれ分相応というの。私はちょっと農家さんのようにね上手に育てられないので、ちょっと野望が大きすぎるかもしれないんだけど、このぐらいに切ります。見て、このサイズがこのサイズ感です。風通しよくね切り戻す。どこ切ればいいかちょっとよくわからないので、とりあえずおかっぱ散髪方式でね高さを低くします。揃えちゃう。それを揃えて、この高さと決めた位置にある枝をパッツンパッツン切っていきます。多少ねガタガタしても大丈夫。少女の前髪ではないですからね。
私はねちっちゃい頃ずーっとおかっぱだった。母方の祖母が床屋さんで、母が実家に遊びに行く時ですよね。私はおばあちゃん家に遊びに行くって言って楽しみにしてたんだけど、つきものでね必ず散髪だ。髪の毛切ろうかっていうとおばあちゃんの家、そこでねちびんまる子ちゃんに出てくる女の子みたいに何さんって言うんだっけ、ばっつりおかっぱにされてましたね。毎回お前の髪の毛はね市松人形みたいにねまっすぐで太くてボリュームもあっておかっぱが一番似合う。私はねおかっぱ大嫌いだったけど、なんかね成功することもできずにねずっとおかっぱだった。この本を切ってみよう。 TW のマーガレットスイートピンク、株幅約30センチ、30センチもないよね。開花期は春から初夏、秋から初冬。この秋から初冬を目指します。これもねもっさりしてるところをどんどん切っちゃう。こういうのもねこれ刺せば刺し目で使えます。ただしこれは白山 TW のもの、これもね勝手に増殖販売とかっていうのはやばいと思います。自分家で楽しむだけ、増やして増えたからお裾分けもダメです。でそうすると種苗法違反で、まあ個人が悪意なくやればそんなに咎められて禁錮刑とか罰金刑とかないかもしれないけれど、私なんかは花屋で仕事してるからダメでしょうね。捕まっちゃうかもしれない。前回のベゴニアのハンギングが売れました。嬉しいよね。この頃ベゴニアのハンギング作ったのが全部売れてる。なので売れたら作るということで白ピンクで作ります。最初にねマス目になるように交互に並べてみました。果たしてこれでいいだろうか。こんな感じ。まあいいかな。定番の商品はあまり悩まないというね。風が強いですね。今3時ちょっと前。傷んだ葉っぱが取る。傷んだ葉っぱを取ってもこう下にね新しい葉っぱが出てきてるので、問題ないです。穴あきも取る。この中の方でこんな穴が開いてると今日みたいに風があって湿度がなければね問題ないんですけど、ちょっと雨降り続いたりするとカビちゃう。真横に並ぶわけじゃないからここがピンクピンクピンクになっちゃう気がするんだけど、ちょっと植えようか。ほらピンクが並んじゃった。ちょっと下げる。まあいいか、ピンクが好きだから。今こうやってこれは私の昼の仕事なんですけれども、夜はねばあちゃんのリビングにばあちゃんスペースを作る仕事じゃないけど作るのをやっているんですが、雪見障子をもらってそれを障子のようにねスライドして動くやつじゃなくってはめ殺しにしてしまって、障子を壁にしようと思ってるんですよ。枠を作って石膏ボード貼ったりすればいいんだろうけど、なんとなくこう形になってるものがあらかじめあった方がいいんじゃないかなと思って、それで障子をね障子紙を剥がした状態で3だけになってあるんだけども、ペンキ塗っちゃおうかなと。 DIY だし、ね、何でも好きなようにやっていいと思うんで、それでばあちゃんはピンクが好きなので
柱とかね、上の方ピンクに塗ってあるんです。で天井はオフホワイトみたいな白っぽい天井。これで障子の3はちょっと濃いめがいいか、それともあくまで薄めがいいか。ピンクはね、ショッキングピンクみたいなとどぎついので、桜色に白を混ぜてすごい薄いピンクにしたの。なので3を補色でね、緑にしようかなと思ってんだけど、薄緑にしようかなと思っていて、緑のペンキなんてあったかなとね。緑のペンキに薄い白混ぜて薄緑にする。で貼るのも障子紙じゃなくって布を貼っちゃおうかなと思って。リビングの方から見えるのが綺麗なようにして、内側は、そうすると母の方からってことなんだけど、内側はね、レースカーテン生地を貼ろうかなと。ちょっとおしゃれな布を貼って一部分ね、それでそれを覆うようにレースのカーテン生地買ってあるから、それを貼ろうかなと思って。一番上の段が一番難しいんだけれど、今日はいい塩梅にボリュームが抑えられたので、ここにへこみがあります。でこのへこみを利用して植えられれば一番いい。ここが飛び出さないから。赤のベゴニアもあるんだけど、でもやっぱりピンクと白でパステル調の方がいいかな。このピンクのベゴニアの方がちょっと若いですね。この本来室内用の学習机を外に置いてるんだけれども、ニスを塗ってね、雨に耐えられるようにと思って置いたんだけど、やっぱり雨降られて、引き出しの立て付けがこの頃トンと悪くなってきた。どうしよう。もうね、この机はね、50年ぐらいできてから50年ぐらい使ってるんじゃないかな。これはね、いとこからもらったんだけれども、いとこは私と同い年だから58歳。それで学習机だと6歳で学校上がる時に買ったんじゃないかなと思うんだよね。そうじゃなかったらそのね、お父さんが使ってた机かもしれない。そうするともう50年以上ですね。すごいよね。だからもういつ壊れても悔いなし。50年使えば10年で1万円、10万で買ったら10年で2万円、1年2000円だもんね。パソコンなんかすぐ壊れちゃうのか考えたらね、安いもんですよ。どうだろう。どうだろう。ちょっと白が目立ちますね。ピンクの株の方が少し若い。でもすぐ同じぐらいになると思います。白が中心で、トップにはピンク、白で、中心がピンクで、いろいろね、もう散りばめてありますけど、ここら辺がちょっと大きいかな。大きくなりながらカットしてね、こういう葉っぱは取っちゃう。あとはそんな傷んでないね。ここの白がちょっと大きいね。なんとなくね、バランス横楕円になっちゃった。どっちかというとまん丸にしたいからね。これでいいんじゃないかな。いい感じ。これは若いけどもこのまんま売っちゃいます。これはね、カラーリーフです。ヒューケラとか初雪カズラとかアイビーとかピレアとかミントリーフ、こんなのも姫鶴そばでもね、夏なので花やめて葉っぱのハンギングなら混ぜてもいいんじゃないかと思って、カラーリーフでハンギングを作ってみます。
これハンギングはね再利用なんです。すぐ壊しちゃったやつなので、スポンジも傷んでないので、もうこのまま使っちゃいます。でこれはさすがにこうデザイン考えてから植えた方がいいと思う。これね、横12345で3段、下のスリットが2段で上が1段です。さあどうしましょう。下の方にはアイビーで、真ん中にデデンとヒューケラ、黒のがかっこいいかな。これねすごい暴れてるけど、暴れを利用してとりあえずね、メインはこんな感じで、脇は色合いを見ながら考えて植えていきます。ちょっと植えてみないとね想像力がないもんで。でこういうのはもうねこういう形をしてるので、こっちに垂らす、こうなります。ハンギングの下に垂れていく。それでほぐしていくつかにすることもできるけど、とりあえずねほぐしません。これは割と丈夫なピレア、割とね厚さも平気。グリーンにしちゃうね。ポリゴナムはどうだろうな、結構ガッチガチに育ってるけど、根っこがすごいから割ってみた。もう冬越ししても根っこがあれば生えてくるような丈夫なものなので割ってみました。でちょっと色気をつけた。とにかくセンター。ヒューケラもねこんだけしっかり育ってれば枯れません。でこの子をねちょっと暴れを利用してこっちの方まで来るように植えてみます。スウェディッシュアイビー、この子がね埋もれちゃうね。白タイよりもミントリーフ、もう割ると存在感がなくなっちゃうから割らずに1個そのまま使います。あと両脇ね、ここねある程度のボリュームがないと負けちゃうから、一つはアイビー。このヒューケラがもしかして大きすぎ？大きいね。 PW のヒューケラさん大きいです。うちにもともとあったただの緑のヒューケラ。ただの緑って言ってもねちょっとなんて言うんだろう、モザイクみたいな文様が入ってます。こっちの方がねまだ小さいね。これ大きいよね、大きすぎ。これ普通のヒューケラ。どうでしょう。難しいな。ここにポリゴナムが入る。このポリゴナムはちょっと却下します。スノーブリザード入れちゃおうか。果たしてこれを葉っぱと言えるか。この白いのは確かに花ですけどね。とりあえずここまではいい。あと両脇、ここね、ここどうしよう。もう一回ピレア。アロマティカス、これはね丈夫なんです。割とハンギングに入れといてもこれだけモコモコね大きくなりますから大丈夫。さあこれでちょっと土を足して、お花じゃないから少し勝手が違いますね。これが上手にできたらカラーリーフのハンギングもいいよね。さあここにこのすごいモサモサのこのヒューケラ入れちゃう。入れてみようか。大きいな。この初雪も大きいんです。大きいものには大きいものを合わせる。そうすると頭でっかちになっちゃうかもしれない。いかにも大きいこのヒューケラ、使いにくい。ギブアップ。
ヒューケラがいる。でかいのやめた。さあ、あと何が入る？白鯛入った、ヒューケラ入った、アイビーもいいかもね。上の方にアイビーが入るのもね、結構可愛いです。まだここね、どうしよう。ビヨンビヨン伸びてくるリシマキアでちょっとブラックリーフ。こんなもんで数的にはいいはず。こんな置き方してるとね、転がり落ちますからね。しっかり U ピンで留めておく。太めの針金30番とか手芸屋さんとかに売ってる。よし、よし、これはちょっとおっかないな。上手にできてるかわからない観葉カラーリーフの寄せ植えじゃない、ハンギング。よし、どうだ。強引にユーフォルビアなんか入れちゃったからね。ポリシーに反するよね、カラーリーフっていうのに花入れて。でそれがやっぱりね、良い効果的な感じを出していない。ユーフォルビアは切る。そしてもうちょっと馴染んで咲いてきたら、あらこんなところにあったのねフイリアイビーがあって、でクライヒューケラがあって、これがスウェディッシュアイビー。これ一株なの。こっからここまでミントリーフでヒューケラ。これもなんか高さが育ち具合がまばらなのかな。でピレアは育ってくると初雪。ここら辺はいいね。アイビー、これもヒューケラ。これはグリーンのヒューケラ、リシマキアで、この子はちょっとねみすぼらしいけど絶対大きくなるから大丈夫で、ここにもフイリアイビー。まあいいかな。枯れることはないと思う。で育ちながらこう長くなってきたところをカットしたりなんだりして、形をね丸くしてってもらうって感じですね。なんとなくね60点かな、55点かな。